はい、おはようございます。今日は5月11日ですね。気温が 19.7、 湿度 59%、 室温が 20.8 で、湿度 46% ですね。はい、5月11日です。で、今日のコーヒーはですね、ホットな小球種、ブラジルベースのブレンドです。そして、こっちですね、コーヒーを極めるとは、小さいことをコツコツ、小さいことをコツコツを確実に行うことである。はい、コーヒーを極めるとは、小さいことをコツコツ確実に行うことである。まあ普通っちゃ普通なんですけど、結局どんなことでも結局一個一個を確実にやっていかないかんなというようなノリですかね。例えば今回、いつものようなあれなんですけど、金輪をセットしといて、34センチの縦ロシを、入れたやつなんですけど、この場合のポイントはですね、当然縦ロシをこう、金輪のとこにセットした状態だと、大きく広げてないと実を言うとひだが綺麗に均等にならないんですね。それよりも、絞っていこうとすると、ひだが、柔らかい分だけ、どっかで適当に折れ曲がるわけですよ。その折れ曲がるのを防ぐ簡単な方法は、広く、ペーパーが乗ってる状態、つまり、折れ曲がってない状態で、上の、金輪を乗せて、で上の金輪を乗せてその状態で、ペーパーを下へ下ろしてくると、均等な状態で、どっかで途中で折れ曲がることなくいくんですね。このやり方が多分一番、確実に、綺麗に、セットできる方法だと思うんですけど、まずこの状態で穴掘ります。はい、この状態で、真ん中を移設しますね。これの場合はどっちかというとコーヒーの層が、円錐と比べると、下が丸に近いので薄いんですね。だからお湯を差すと結構早く、下に落ちるわけですね。そうしたらすぐに回し始めるというやり方をします。この状態で、確実に蒸らしを行うということになるとある程度のお湯を、かけた状態にしないといかんですね。蚊がいたんで、やっつけようと思いましたが逃げられましたね。で蓋をしてみます。で、だいたいペーパーが湿りましたんで、湿ったらここで、確実にひだを潰しましょう。この状態にすればもうペーパーは絶対に、下に落ちることはないので、ペーパーが落ちることはないというのはどういう状態になるかというと、
今この、金枠の部分でもともと支えてる状態なんですけど、この状態で持ち上げても大丈夫な感じですね。まあだからなんだというもんでもないんですけどね。結局、この、金輪2枚の、金属の、まあ筒というかその状態のところに挟み込んだ状態で、キープ、重さをキープできる状態になってるわけですね。うん、つまりこの状態で、金枠なしでも、まあ、コーヒーは立てれるわけですよ。ただ現実にコーヒーをそれでじゃあ立てた後、今度 は、ペーパーを外したりとか、つまりコーヒーカスを抜いたりとかなんかの時に、どう抜くんですかって言われた時にちょっと、困りますよね。なんでかっていうと、金枠って、まあ、金属の板で、まあできてるわけですけど、この金輪の、上の方の、重ねる上の方の、金輪を外した状態にして、下に、ペーパーとともに、まあ、コーヒーのカスを落とすっていうやり方ぐらいしか、まあ処理の仕方がないんですね。こう普通の金枠だったらそのまま傾けて、コーヒーカスを抜くっていうことができるんですけど、金輪の場合はそれができないんで、そこがまあ、ネックになります。その点、まあ、金枠の上に乗せた状態だと、先に金輪を外した状態にしてそれから、コーヒーカスを抜くっていうやり方ができるので、そっちの方が大体コーヒーカスの処理としては楽になります。今日のコーヒーを極めるとは小さいことをコツコツ確実に行うことであるっていうので言うと、今棒の中で、まあ一つのノウハウとして、決めたことというか、それがですね、ポットを温めるお湯をどれだけ入れるかということなんですね。こうやって朝のコーヒーを立てるわけですけど、当然前日にポットにお湯を張っておくんですね。ポットというのは、沸騰ポットの方ではなく、魔法瓶ですね。コーヒーを、保温しておく魔法瓶の方にお湯を張っておくんですけど、そのお湯を張っておくお湯の量をどれだけにするかということなんですね。まあ普通に考えりゃそんなもん多い方がいいに決まってるわけですよ。多い方が冷めにくい、これは事実。じゃあ、まあ確実に、冷めない、多い量を、やるべきかっていうことなんですね。で、今棒の中の、考えとしては、そこまで多くはお湯を入れないっていうのが棒の、やり方なんですね。なんでかっていうと、そこまで多くお湯を入れると、お湯を捨てるとき、当然、まあ後でやりますけど、ポットっていうのは当然お湯が入ってるわけですから、そのお湯を捨てないと、コーヒーが入れられないわけなんですね。でコーヒーを、まあ、入れるときに当然お湯を捨てるわけですけど、お湯を捨てるときにどうやってお湯を捨てるかですよね。まあ例えば、ポットの、下に、まあレバーがあって、そのレバーを押すと、まあお湯が下にジャーッと出るわけですけど、まあ当然それは、
あのコーヒーを、まあ、出す時にはそういう風に出すわけなんですよ。でじゃあ、お湯を捨てる時にそれでずっとお湯を差すかっていうとそれはありえないわけですよね。ちゃんと捨てたいわけですからね。本当、まあ横んか傾けて捨てるしか、まあ大体方法がないんですけど、もともと横ん傾けて捨てるときにきれいにお湯が流れるようには構造的にできてないんですね。まあ当たり前ですけど、こう 傾ける前提の、ポットではないので、当然お湯が流しにくいわけなんですけど、お湯がいっぱいある状態で、ポットを傾けるとですね、戻るんですね、お湯が。まあ、せっかくなんですけど、今日はそこのとこを解説するとですね、まあ、今これでコーヒー入りました。でコーヒーカスを外します。で、お湯で薄めます。まあここら辺は当たり前のことですけど、これがいつも、使ってるポットなんですけど、メモリで言うと半分ぐらいしか今お湯が入ってないんですね。この状態で傾けた場合、はい、この状態で普通にはのお湯を捨てるときにはまず、レバーで少しお湯を捨ててパイプの中をまあきれいにするっていうことがある、まあやるんですけど、問題この状態で普通に傾けるとこぼれて戻りで何つうんですかね、流しの外へ出ちゃうんですね。それ流しの外に出ないようにするにはお湯の量を減らした状態にして、つまり、傾きをある程度、傾斜をつけた状態でお湯を捨てれることが大事なんですね。傾斜をつけずにお湯が捨てれる、捨てることができる状態っていうのは逆に言うと、お湯の戻りが起きるわけですよ。で、お湯の戻りを防ぐ簡単な方法は、さっき、メモリになった半分よりちょい上ぐらいまでしかお湯を、入れておかないという状態だと、戻りがないので、そのまんま素早くお湯が捨てることができる、素早くお湯を捨てることができるわけですね。つまり今までだとポットのお湯をちょっと、流しておいてからレバーを引いて、お湯を流してからしか傾けて捨てれなかったんですね。それは何でかっていうと流しの外へお湯がこぼれちゃうからなんですけど、それを、防ぐ方法として、今のように、お湯の量をちょっと少なめに、ポットを温めるにはやるようにしたというところがポイントになります。この中ではこういう、しょうもないぐらいこう
ちまちましたもの一つ一つを、まあ、確実にやることっていうのが、まあ、コーヒーを極めることじゃないのかなというふうに、僕的には思ってます。だから、このコーヒーの、フィルターですね、これ用のポット用のフィルターというのを、まあ、用意したのも、ちょっとごめんなさいよ、これも、まあ、簡単に言うと、このポットを、まあ、安心して使えるようにということで、用意したわけですね。だから一個一個の部分をこう極めていくっていうのはそういうことだと思うんですけどね、うん、はい、コーヒー入りました。代表実際にうちのこのポットに関して言うと下の、水を、コーヒーがの雫を受ける部分とかなんかも、外れないような、ストッパーがついていたりとか、いろいろな部分に、まあ、工夫を、まあ、こなしてるんですけど、まあ、その手のものをこういろいろやっていくと確実に、そのポット自体が、完成度が上がっていく。でこういろいろやっていくと、ポットも、ステンレスよりもガラス製の方が味の変化が弱いから、まあ、いいんじゃないかとか、まあ、いろいろな部分が分かってきますよね。はい、代表、今日はホットな収録でした。じゃあ聞きたいんだけどさ、はい、なんすか。ドリップボットまあ、20杯とか立てるときって必ず、まあ、満水っていうか量を決めたところまで入れるでしょ。はいはい。それ量入れないと2回とかではできないじゃないですか、うん、3回にしなきゃいけないでしょ。そう、うん、でそれ入れても傾けると出てきちゃうじゃん、お湯。あ、出てくる。あれはいいの？あれ無視する。そう、それが中途半端だっていうじゃんそれはいいの？うん、そんなちょっと細かいところを一つ一つやるんじゃないの？じゃあ一つ一つやるけど、ついでに言いますと、うん、ドリップポット、このドリップポットって実際にはこんな1リットル入ってないんですよね、うん、だいたい 800cc なんですよ、うん、で 800cc で2回で 1600cc です、うんうんうん、でまあ、だいたいコーヒーっていうのが、1200から1400なんですね、うん、コーヒー1本立てるっていうことになると、うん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 、そうすると、800で1600じゃないですか、800cc が2回だと 1600cc でしょ、うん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 、で、コーヒーが 200g 使ってるから 200cc は取られると考えた方がいいと、うんうん、もっと、1600で、200取られるっていうことは、1400じゃないですか、うんうん、だから上限1400なんですよ、うん、大体ざっくり言うと、だから、うん、ある程度ギリギリ多く入れておかないと無理でしょ。1400以下になってくるんで、うん、まあ一応僕の中では1200以上ならまあ OK 出すんですけど、コーヒーの量としてね、はいはいはい、うん、だけど、ある程度は取りたいなと思ったらやっぱ、うん、ギリギリいっぱいまで持ってこないとやれないんで、チーターこぼれるのは許す。でもはい、なんですか。一番被害被ってるのってそこだと思うんですけど、私こうアイスコーヒーも立てるし、はい、うん、ホットも立てるし、自宅でもそうなんだけど、うん、必ずお湯が最初のところってどうしても出ちゃうじゃないですか、うんうん、で今のうちは自宅は流しのところでちょうど受けられるようにしているので、うんうんうん、被害はないんですけど、うん、ここってこう横向きにしているから垂れたところって全部床なんですよ、うん、いやだから無視っていうか、それは一つ一つせっかくだったらそこを極めてもそこまで極めてもらいたいんだけどな。床、わかりました。うん、絶対そこはみんな気になってるところで、ポット使ってる人は悪いですけど
のそんだけの量を立てようという人はそんなないよ。でも絶対気になってるとこだもん。はい、わかりました。あ、それは一番気になるよ。だってでお湯が出ちゃうから。まあルールを1200のルールに、していけばいいんですけどね。1200のルールにすると、ポットの湯の量を下げることができるんで、で下げることができれば大丈夫だと思うんで、一回その辺ちょっと検討してみます。はい、ぜひやってください。はい、なんか宣伝宣伝はい、今日ホットなんだよ。でもホットな小球種なんだよね。はい、これもうまいよ、なんか甘くて。はいはい、シルクサンドはい、シルクサンドです。シルコサンド、玉木のコーヒーお買い上げの方に、どんだけかはまだ決まってないですけど、あのね、私の中で決めました。あ、決めた、はい、これね、あんまりこの一袋の中もやっぱりちょっと高級品っぽくって。あ、高級品ですよ、うん、高いと思うよ、うん、通常のシルコサンドに比べると入ってないんですよ、量が。うん、わかる。わかります。わかります。で、今回、うん、あのガブ飲みを、うん、1パターン、2パターン、はいはい、2パターン作ったんですけど、はいはい、で2つお買い上げの方にこう1個ボンと、あ、この1袋、1袋、あ、なるほど。で、うん、というのもこれ数、そのなんで販売しなかったかっていうと、数作れなかったんですよ、はいはい、あの前のガブ飲み1の方が、うんうんうん、ガブ飲み1の方があまり作れなくて、はい、うんうん、で、まあこれもそんなにたくさん数あるわけではない、まあ一応一ケース買いましたけど、うんうんうん、数あるわけではないので、もうその2つをセットで買っていただいた方限定でボーンと、はい、1袋、このシルコサンドの素晴らしさを体験してください、はい、的な感じですかね。いや、だっていっぱいコーヒーもあるし、うん、ガブ飲みなのでね。はい、そうですね。もうお茶受けには最高です。うん、って言ってもこいつ自体大して入ってないよねうまいけど高いもん、高級品だもんね、しょうがないしょうがない。はい、ということで、今日はそんなところで終わります。